玉ねぎをくし形に切ってワイバーン肉を薄切りにする。水、醤油、砂糖、酒を入れて煮立たせる。おろし生姜もちょいと入れてと。それで玉ねぎを入れて少し火が通ったら薄切り肉を入れてほぐす。アクが出てきたら取って、これをご飯の上につゆだくで紅生姜も添えたらスペシャル牛丼の出来上がりだ。